どうも。これね。どうも、ケイスケです。今日はですね、写真編集についてね、動画にしたいと思っております。というのも、この前ね、コーヒーの取り方の動画を、出したんですけども、そのコメントで、どういった編集ソフト使ってるんですかとか、どういったね、編集してるのか見たいですっていうコメントがね、ありまして、せっかくね、コメントをいただいたので、もう今回ね、そういうのを出してみようかなと思って、この動画を撮るに至っております。ということでね、もう早速、写真編集に移りたいと思います。で、僕の使ってるソフトは、Lightroom っていうソフトなんですけども、今ちょっとね、スクショを撮ります。画面の方に移りましょう。はい、こちらのね、今回は加工するのは4枚ですね。1枚ずつ見てみましょう。コーヒーのね、豆のやつと、ミールのやつと、注いでる時のやつと、あとコーヒーのね、マグカップですね。この4枚写真加工していきます。で、いつもは、僕の持っている、プリセットというか、僕自身で作ってるプリセットがあるので、それをパッて当てて、で、細かい部分ちょっと調整して終わりなんですけども、今回に関しては1から説明できるようにしたいと思います。はい。ということで、早速やっていきます。いつもね、ここら辺のプリセット使うんですけども、まずね、何をするかっていうと、そもそもね、このままで結構いい写真なんですよ。なので、本当はね、この辺、基本ハイライト下げて、シャドウを上げたりするんですけども、そんなに調整しなくてもいいかなって感じです。結構ね、この辺とかは暗くしたままでいたいので、シャドウはね、そんなに上げなくてもいいかなと思っています。なんですけど、ここをね、先にいじるよりも、ちょっとね、トーンカーブをいじろうかな。で、これ結構ポイントなんですけども、トーンカーブね、3点取りって言って、1点、2点、3点ね、3つ取ってね、いじる方法っていうのがあります。トーンカーブって何かっていうと、ここの部分のね、上の部分が明るいところ、下の部分が暗いところっていうのでね、線状になってるものを自分でいじると。例えばこのね、全体を上げると明るくなるし、下げると暗くなるとか。で、ここの部分はハイライトなんで、ここだけ上げると明るい部分が明るくなったりとか、ここだけね、下げると暗い部分が暗くなったり、暗い部分が明るくなったりと。そういう風なことができますと。で、いつも僕は、だいたいね、S字にして、ちょっとコントラストを高めています。こうやってね。で、ここでポイント一つなんですけども、ここのね、終点を少しこう上に上げてあげます。てかこういうのでもいいんですけど。すると、ちょっとなんかこう、黒の部分が、こう、もやっとしたというか、ちょっとグレーになったの分かります。これがね、結構ね、フィルミックというか、フィルム風に加工するときに結構重要なポイントで、結構ね、一気にこう、グッと印象的な写真になったんじゃないでしょうか。で、ちょっとね、コントラストが高くなってしまったので、ここの部分をシャドウを上げて、ハイライト下げて、で、明るくなりすぎたので、露光をちょっと下げてとか、コントラスト高いので、ちょっと下げます。こんな感じですね。いいでしょう。ちょっとまだコントラスト高いかな。このぐらいですかね。はい。この辺はね、もうちょっと感覚でいじっちゃってます。正直。で、この辺は、テクスチャーは僕あんまいじんないんですけども、ちょっと上げて、明瞭度も10ぐらい上げて、霞の除去3ぐらい上げてます。いつもこれですね。はい。で、サイドはね、ちょっと後でいじります。結構ポイントなのが、ここの色の部分ですね。僕いつもオレンジをちょっと赤側に寄せたりしてます。こうやって赤側に寄せて、イエローもちょっとだけ赤側に寄せる。で、サイドはね、ちょっと下げてるんですよね。よいしょ。で、輝度はね、若干上げたりしてるんですけども、これは雰囲気によって変えてます。で、赤はどこな？赤は、サイド下げて、色相はちょっとこっちかな。こっちかな。はい。で、ブルーは、僕絶対緑側にちょっと振ってます。こうやって。多分僕の写真見てると大体ね、この色入ってると思う。で、ちょっとこれじゃえぎついので、ちょっとこれじゃね、どぎついので、ちょっとサイド下げて、で、輝度も少し下げて、感じですね。この辺はほぼ出てこないから、僕はあんまりいじってないです。パープルとマゼンダはほぼいじらないですね。この辺も多分いじっても何も変わらないので、置いといていいでしょう。で、今回 ISO1600 で撮ったんですけども、ほぼノイズは感じないので、ノイズ軽減とかはほんの少しでいいかな。入れない、ほぼ入れないぐらいでいいと思います。で、色収シャドウ除去だけ入れといて、プロファイルは適用しちゃうと、ちょっと写真のね、これが変わっちゃうので、僕はつけないです。少しだけ周辺露光を落として、で、最後、もうほぼこんな感じで完成なんですけども、最後は、レッドのね、トーンカーブだけちょっといじります。これもね、3点取って、今ちょっと下げちゃったから青になっちゃったんですけど、よいしょ。シャドウの部分だけ若干下げます。こうやって。そうすると全体がね、ちょっと青っぽくなるんですよね。ちょっと青っぽくしたいので、いつもこうやっています。明暗色別補正。前ね、多分なんかの動画で明暗色別補正っていうここのね、部分のいじり方をご紹介したと思うんですけども、最近はそれよりもこのね、トーンカーブを若干いじる方にはまっています。この辺かな？はい。こんな感じでいじっております。ちょっといじりすぎかも。もうこれはね、毎日の感覚ですね。感覚で、やってます。ほぼ。こんな感じで大丈夫かな、説明。はい。1枚目、こんな感じです。で、2枚目もね、正直同じかな。
2枚目もほぼ同期を設定とかでやっちゃってますね。はい、2枚目同期を設定するとこんな感じになりました。ちょっとね青すぎるのでこの赤の部分は若干上げてここまで辺にします。でちょっとねこの辺に青が入りすぎなので入りすぎてる青の部分は再度下げようかな。輝度も下げよう。ちょっと明るいのかな。はい、こんな感じになっています。でこっちもちょっとよいしょ全体の色を落として、で少しだけねここのね豆のところに注目させたいので円形フィルター使います。円形フィルターよいしょ、円形フィルターを使って何でそっち行くの、円形フィルターを使ってこの辺の豆を注目させたいのでこの辺の豆だけに明るさねプラスでちょっと明るさを振ります。10とかでいいですよ。でシャープネスも少し振りましょう。するとねもう微妙になんですけどもこの辺変わってるのが分かります。ちょっとね、逆に円形フィルターなかった状態だとこんな感じだな、ある状態だとこう少しだけ変わってると思います。これがね結構ね印象的な写真なので僕は少しだけ加えています。女性を撮るときもそうだし、こういうねコーヒーを撮るときも注目させたいポイントだけ少し明るくして少しシャープネス足したりとかをたまにしている感じですね。で次にこれも設定自体はさっきの同期しちゃいましょう。はい、こんな感じですね。少しコントラストが弱いか、コントラストはめよう。で明るさもちょっと暗いので少し明るくしてよいしょ、この辺の設定はちょっと適用されてないですね。シャドウの青をもうちょい入れたいのでこんな感じかな。少し青入れすぎたので青入れた分色温度ちょっと上げます。この辺はもう感覚ですね。感覚で少しずついじってる感じです。で気になるのがここのね木目のラインがずれてるんですよね。これが結構気になります。なので一回僕木目揃えるためにこのアップライトの自動やってみます。自動やるとどうなる、あちょっとずれるか、自動がダメなので、少しねいじります。これでまず角度を調整、下のねラインを揃えます。ここの上がずれてるのは多分ねこうなってるから、この水平方向をねこうやってね持ち上げてあげるとズレが治るんですよね。こうやって微妙に少しずつ調整していきます。俯瞰で撮影するときはこの辺は結構ねシビアにやんないともったいないですね。まあ、だいぶ良くなったんだけども次はねこれが真ん中からズレちゃったのでドリッパーを真ん中に戻します。これでそうですね、上の線も下の線もだいぶ平行になったかなと思います。でこの真ん中にね注目させたいので今回は周辺録音もちょっと落とします。でディテールがあまりにもなくなりすぎちゃうのでシャドウをこんな感じです。で最後サクサクいっちゃってるけど大丈夫ですかね。最後もこれ同期しちゃいます。こんな感じ、ちょっとね青入りすぎかな、暗いんで明るくします。コントラスト少し高めてコントラストそのままにか、はいこんな感じにします。でここに注目させたいのでさっき言ったみたいに色味はそのままでもいいですかね。さっき言ったみたいにここだけに注目させたいのでシャープネスと露光少しだけ、ほんと少しで一応ここに注目は集まってるんですけども、もうちょいだけねここもう少し暗くしたいんですよ。なんかもっと暗くてもいいかなって思ったんでここだけこうやってねフィルターをかけて線形フィルターっていうのを使って少し暗くしていきます。少しだけで大丈夫です。よいしょ、ちょっとねここのなんか赤が気になるので赤気になるところはいじっていきます。オレンジのサイドかな、はいこんな感じかな、はい、はいはいってずっとさっきから言ってるってな感じで編集仕上がりました。一応見ていきます。1枚目こんな感じで2枚目これですね、3枚目がドリップ、4枚目がマカップ、そんな形になっています。サクサクっと紹介してたんですけどもどうでしょうか。ちょっとねポイントをおさらいしておくと、まず一つはねトーンカーブです。ここのトーンカーブの終点をまあちょっと上に上げていくことで、まあ、ここはね逆に全部下がってるとこんな感じになりますが、少し上げてるとこうねまあここの部分がグレーになったりとかするので印象深い写真になります。でもう一つもトーンカーブでレッドのねここの、黒い部分を少し下げるとシャドウに青が入ります。影に青が入ってフィルミックな感じで仕上がります。で最後3つ目、
としては、ここでも使ったね、円形フィルターですね。円形フィルターでちょっとここの部分だけ印象的にします。これもっとご料理に行っててもよかったな。ここの部分だけ、まあこれなかったらこんな感じ、あったらこんな感じという感じで、いじっておけばここにね目が行くようになりますので、ぜひね写真を撮った時にはどこにねピントを合わせたいか、どこを目指したいかっていうことをね意識してやってみると、また違った写真になるんじゃないかなと思いますってな感じでいかがでしょうか。まあ僕のねいつもやってる写真加工はこんな感じです。もう結構ね日によっても写真加工なんて違うし、今日はもう少し赤い写真にしたいなって思う日とか、今日も真っ青にしちゃおうみたいな写真の日とかあるので、そこはねもうなんだろう、この気分が乗ってる時のその気分によって写真の加工の方法も変わってきます。まあなんで今日はこんな気分という形になっています。一応ねビフォーアフターこんな感じになりました。はい、ってな感じで今後ねなんか撮り方とか紹介した時にはどういう風にね写真加工したのかっていうのも見せたいと思いますので、ぜひぜひまた見てくれると嬉しいです。ということで今回の動画はここまでになります。今回の動画がいいと思ってくれた方は高評価ボタン、あとチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それとはい、 Twitter、LINE、Instagram 等やっておりますので、ぜひぜひフォローお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。あ、そういえば最近ねこういうね写真の本を買いました。結構ね見てると僕もね知らない方法とかいろいろあるので、ぜひね気になる方は買ってみてもいいんじゃないかなと思います。写真編集ね興味ある方はぜひ見てください。またね今回の方法は PC でもやりましたけど、スマホでもできますので、ぜひスマホでもやってみてください。じゃあねー。